お引越しでお休みしていましたが、今月から食費公開再開です。以前とはだいぶ環境も変わり、まだまだ自分でもどのくらい食費が増えていくのか手探り状態。両親のご飯を一緒に作ることも時々あるので、大人5人分から6人分くらいの金額になっていくかと思います。そんな我が家の家族構成はこちらです。今月は新居でお世話になった方々を招いての簡単なホームパーティーをするため、コストコへ買い出しに行った日からのスタートです。みんなで続けるデリ商品やおやつなど数点を買って帰ってきました。購入品は全部で15点、合計金額は 23,766 円。お世話になった方々を招いてのホームパーティーだったため、大きな出費からのスタートになります。そしてお引越し後も定期購入で生協やグリーンコープを継続しています。生協はスケジュールが詰まってお買い物に行けない時などにたまに利用する程度。今回購入したのは国産小粒納豆3個パック138円のものを2つ、絹豆腐は 150g 入り3個パックで127円、人参3本入り105円。お野菜は物によって近隣スーパーよりもお安い時があり、比較しながら生協で買ったりもしています。今月は1回のみの利用で4.508円でした。それとグリーンコープでは毎週定期購入で卵とプレーンヨーグルトを購入しています。卵10個入り386円のものを2パック、餌や環境にこだわって作られているので安心です。プレーンヨーグルト 400g 入り233円のものを2パック、4週分で今月は4952円。生協とグリーンコープの定期宅配分を足すと、ここまでで食費の合計金額は 29,226 円になっています。そしてコストコへは春休みを目前にもう一度行っていました。前回はパーティーの買い出しでしたが、今回は普段の食事用のお買い物、全部で20点購入をして25,552円。こちらを足すと合計金額は 54,748 円です。この日は大好きなお花屋さんに夫婦でフラッと行っていたんですが、観葉植物を育てるのが夫婦共通の趣味で、2点購入したので少しお見せします。まずは吊るして飾れる苔玉のコウモリラン、大きさもちょうどよくて一目惚れしちゃいました。この後キッチンの飾り棚に飾ったんですが、お気に入りです。お次はハート型の葉っぱと筋の模様がくっきり入っているクラリネリビウム、葉っぱの質感がベラー生地のような感じで可愛いです。そしてお出かけの帰りにまたまたお豆腐屋さんへ立ち寄ってお買い物をしました。おぼろ豆腐280円、ざる豆腐415円。食べ比べをしたくて2種類のお豆腐を購入したんですが、おぼろは絹に近い滑らかさ、ざるの方は少し水切りをした感じの木綿に近いしっかりとした舌触りで、そのまま食べるなら私はおぼろ豆腐が好みでした。ごま豆腐289円、ちゃんとタレもついています。生湯葉615円、昆布だしに使っているのでそのまま食べれてとっても美味しかったです。きなこ399円、二番目ちゃんがよくヨーグルトにフルーツなんかと一緒にきな粉を入れて食べているので、国産原料で作られていて安心だなと思って購入してみました。カリカリきな粉156円、こちらは半額シールがついており面白いなと思って試しに購入です。お豆腐屋さんでのお買い物は以上6点で2159円でした。4回目まで終了で合計金額は 56,907 円になっています。そしてお出かけから帰宅すると注文していたお醤油が届いていました。いつも使用しているお醤油がこちらの国産有機醤油です。ジャス認定のオーガニック醤油で、少しお値段はお高いんですが、楽天でスーパーセールの時を狙ったり、クーポンやポイントを活用して少しでもお安い時にリピート購入しています。こちらの有機醤油を切らしてしまった時につなぎで購入しているのが山高醤油の木干しです。原材料を見るとやはり添加物が入っており、その点は残念なんですが、九州の醤油なので少し甘口で美味しいんですよね。煮物なんかで使っても、お味で言うとこちらの山高醤油がお気に入りです。有機醤油3本分で5177円だったので、こちらも足すと食費の合計金額は 62,084 円になっています。この日は中学校を卒業して春休みに入った3番目くんにお使いに行ってもらっていました。まずは食パン6枚切り139円のものを3袋。なぜか2種類を選んだみたいですが、春休み中の朝食や昼食にパンがあると助かるので3袋買ってきてもらいました。昆布タレ納豆3個パック85円、
もやし42円のものを2袋、ホットケーキミックス279円、牛乳281円。こちらは頼んでなかったんですが、先日コストコで裂けるチーズを買っていたので、チーズハットグを作って食べようと思って買ってきたそうです。春休み中にサンバメ君が作ってくれましたが、とっても美味しかったです。お庭で育てていたブロッコリーをさっき収穫していたので、さっと茹でていました。こんな感じで家庭菜園のお野菜も活用で助かっています。サンバメ君に買ってきてもらった今回のお買い物は8点1146円でした。6回目まで終了で合計金額は63,230円になっています。2日前にお使いに行ってもらっていたのに油を切らしてしまったので、慌ててスーパーへ行ってきました。お引越しでスーパーのビニール袋がリセットされてしまったので、エコバッグなしでのお買い物です。人参5本入り126円、刻みネギ 110g 入り195円、毎日のお味噌汁やちょっと青みを足すときに使いやすいので購入です。常温保存できるこんにゃくは3パック、きんぴらこんにゃく98円のものを2袋、国産生芋糸こんにゃく88円。こんにゃくはかさ増し食材としても使えますし、ストックがあると本当に助かるので常備品の補充です。じゃがいもは4個入り144円のものと、同じく4個入り157円、グラム計算になっているのでお値段が違いますが、2袋購入しました。今回切らしていた米油489円、油も本当に高くなりましたよね。このスリムボトルでも500円近いお値段でびっくりしちゃいました。お砂糖は2種類、天才糖398円ときび砂糖289円。天才糖ときび砂糖どちらがいいのか決めきれず、我が家は同量ずつで混ぜて使用しているので、だいたい同時に2種類を購入しています。そして今回のお肉は、国産若鶏肩肉 100g 当たり98円、1パック当たり297円、粗挽きの合挽きミンチは3割引きになっており169円のものと、もう一つは164円、どちらも内容量 200g 弱のパックで2パック購入しました。ということで今回のお買い物は全部で13点、合計金額は2712円でした。油を切らしてスーパーに行っていたつもりが、やはりいろいろと買ってしまいますよね。すべてのものが値上がりで、お買い物をしていても今までの感覚より合計金額の高さにいつも驚いてしまいます。何かと使うビニール袋もストックを作っていたんですが、お引越しでリセットしてしまったので、ないと困るしなと時々レジで買っちゃってて、一袋5円でもビニール袋も買う時代っていうことでモヤモヤしますね。今月はもう7回目、合計金額は65,942円になっています。この日は長女が帰省で3日間帰ってきていたので、一緒にオーガニックスーパーへ行ってきました。買ったものは少しですが、見て回るだけでもすごく楽しめました。マキーの塩 1kg 入り648円、こちらは海水天日干しの天然塩でミネラル成分が豊富で気に入って購入しています。こち調味料を作るのにもおすすめです。柚子果汁 200ml 入り648円、 100% ピュアな柚子果汁が気になって購入してみました。お肉やお魚、お野菜をさっぱり味わいたいときには柚子果汁があると便利ですよね。お湯で割って飲むだけでも美味しいです。オーガニックキヌア853円、ずっと欲しかったキヌアを見つけて購入しました。コストコの方がお安いので行くたびに探していたんですが、かれこれ1年くらい買えていなくてですね。 220g 入りで790円は高いなと思ったんですけど、買って大正解。この後簡単にお鍋で炊いたキヌアをスープに入れたりサラダにして食べてみたんですが、本当に美味しくて大満足。この日から毎日ご飯に少しプラスして一緒に炊いて食べています。栄養価が高いキヌアめちゃくちゃおすすめです。オーガニックスーパー、本当にいろいろ欲しいものはあったんですが、お高いので我慢しつつ3つだけのお買い物になりました。ということで今回のお買い物は3点2149円、ここまでで合計金額は68,091円になっています。この日はサンバメくんのお友達が泊まりに来るということで、育ち盛りの男の子3人の胃袋を満たせそうな食材を求めて業務スーパーへ行ってきました。冷蔵庫の食材も少し寂しくなってきていたので2袋購入です。長ナス171円、こんなに長いナスだったんですが3本パックで買うより安かったです。舞茸128円、寿司揚げは2割引きシールのものを選んで71円、
レンコン126円、小ぶりなレンコンが3個入りでお安かったのでキンピラを作ろうと思っての購入です。かぼちゃ4分の1カット129円、グリーンリーフ106円、新玉ねぎ3個入り214円、畑の玉ねぎが収穫までもう少しだったんですが早く食べたくなってしまって買ってきました。マッシュルームは3割引きになっており214円のものを2パック。フライドガーリック235円、サクサクのフライドガーリックはトッピングでいろいろ使えるのでなくなるといつもリピート購入しています。クラコンの塩昆布181円、塩昆布はお弁当のおかずの和え物などでも使えるので必ずストックを置いています。カレールー505円、業務スーパーでは箱入りの業務用のカレールーを以前は購入していたんですが最近はフレーク状になっているこちらを購入することが多いです。でも 500g 入りなので使いやすくお味も気に入っています。マロニー 500g 入り462円、マロニーは子供たちが大好きでいつも業務スーパーで大容量パックを購入です。割安でストックも切れないので助かっています。粒マスタード300円、粒マスタードはコストコの大瓶を買うこともありますがタイミングによってどちらで買うか使い分けです。添加物も入っていないので嬉しい調味料です。ベーコンブロック851円、ベーコンは好みの厚みでスライスできるブロックタイプが好きで長期休み中はあると便利なので買ってきました。そしてお肉は国産若鶏もも肉 100g あたり118円、1パック1269円、国産若鶏胸肉 100g あたり68円、3枚入りで789円、国産若鶏ミンチ 100g あたり58円、1パック438円。お肉はどれも大容量パックのお値段重視で鶏肉のみの購入でした。冷凍ブルーベリー 500g 入り494円、冷凍フルーツはヨーグルトに入れて楽しんでいるのでストックがなくなるとリピート購入です。冷凍アジフライ10枚入り516円、10枚入りなので1枚あたりは51円、業務スーパーに行くとよく買っています。豚ロースカツ5枚入り645円、こちらはサンバメ君とお友達の昼食でカツカレーに使おうと思っての購入です。とっても厚切りでボリュームもあっていいなと思ったんですがその分火は通りにくく揚げるときに苦戦してしまいました。エビカツ8枚入り429円、こちらのエビカツはお弁当やサンドイッチの具として使うのに何度もリピート購入しています。衣だらけのエビフライを買うより満足度高めでおかずのレパートリーを増やせるので助かっています。ということで業務スーパーでのお買い物は22点、8487円でした。冷蔵庫も冷凍庫もだいぶ満たされたのでこれでお泊まり中のご飯もいろいろ作ってあげれるかなと思っています。ここまでで合計金額は 76,578 円になりました。もう今月はお買い物に行きたくないなと思っていたんですがやはりいろいろと欲しいものが出てきてしまい三番目くんの高校説明会の帰りにスーパーへ寄って帰ってきちゃいました。荷物持ちがいると思ったら2袋もりもり購入です。まるちゃん製麺359円、息子が一緒に行くとやっぱりラーメン買いたがりますよね。選ばせるとまるちゃん製麺の醤油味をカゴに入れていました。食パン6枚切り93円のものを2袋、おやつは3番目くんのチョイスでパイの実228円と私のチョイスでオールレーズン249円、個包装のファミリーパックを2種類購入です。無調整豆乳208円のものを2本、開封までは常温保存ができる豆乳は便利なので2本購入です。バナナ4本入り129円のものを2袋、コストコのバナナをいつも購入しているのでスーパーのバナナがとっても小さく見えてしまうマジックです。もやし29円のものを2袋、人参2本入り113円のものを2袋、じゃがいも4個入り164円、かわらそば3人前228円のものを3袋、久しぶりに食べたくなって週末ホットプレートで楽しむために購入です。実家メンバーも呼んで1回でこの9人前を作ります。パプリカは赤と黄色を購入で159円のものを2個、高いなと思いつつもお弁当の色のりで使えるので買いました。ピーマン5個入り241円、大葉は7枚入り69円、
さつまいも1本99円のものを2本。こういう糖分が出て黒くシミができているさつまいもって甘いですよね。甘いことに期待して買っちゃいました。見事大当たりで美味しかったです。国産若鶏胸肉 100g あたり68円、2枚入りで454円、マイワシ15尾入りで398円。小さめなイワシだったんですが、3番目くんが珍しくイワシが食べたいと選びました。この日の夕飯で圧力鍋で梅煮にして骨まで美味しくいただきました。国産豚肉細切れ 100g あたり98円。やはり大容量パックの方が 100g あたりが10円ほどお安いので小分けにして使用します。ということで今月最終のお買い物は 26.5150円でした。ここまでで合計金額は 81,728円。あとは3番目くんの卒業だったり、子どもたちが春休みになり、イベントごとによる出費もちらほらあり、外食費を計算するとこれ以外に7648円もありました。すべてを足すと我が家の3月の食費の合計金額は 89,376 円になりました。今月は人を呼んでのホームパーティーやイベントが多かったこともあり、今までより約2万円アップという結果です。4月からは3番目くんも高校生になり、お弁当作りももう1人分増えたり、今まではなかった両親の食事の用意もあったりするので、7万円を予算として頑張っていこうと思っています。我が家の毎日のお弁当作りだったり夕飯作りの様子などはインスタグラムでも公開中です。ぜひゆもんち公式のインスタグラムも一緒にフォローして楽しんでください。チャンネル登録よろしくね。グッドボタン出してね。